東京 FM ジャック・ザ・レイディオ、ムックボーカル達郎です。6月9日ムックの日にムックニューアルバム新世界が発売ということで、ムックニューアルバム特集第2弾としてムックのスーパーサポートキーボーディスト吉田徹大先生が登場いたしましたが、実家で見つけた20歳の頃のメモ書きの話とかですね、いろいろねエモい話が聞けまして、アルバムの中ではロックンロールダーリンが大好きと言ってくれたのがすごく嬉しかったので、ライブでねどういう風に化けていくのかっていうのをね、これからね思いっきり堪能していけたらなと思いますので、参加される方は楽しみにしてもらえたらなと思います。そしてそんな今回のゲストなんですけれども、前回発表いたしましたこの方、ムックのギターリーダーのミヤさんが登場でございます。ムックのニューアルバム新世界から生きとし、こちらは番組初オンエア予定です。アルバム制作についてもいろいろと語っていこうかなと思います。お楽しみにこの後登場です。ではゲスト登場の前に一通メールを紹介しましょう。レディオネームもこちゃん、達郎さんこんばんは。少し日が経ちました。5月4日のみそのでのアコースティックライブお疲れ様でした。私は座布団席から堪能したんですが、ムッの楽曲が全然違った色味で、アコースティックならではのアレンジを、ミソの独特のあの何とも言えない雰囲気を持つ会場で聴けたのがとても素敵な時間でした。トークショーばりのトークもめちゃくちゃ笑って楽しかったです。まさか新曲が聴けるとも思ってなかったので、それも楽しかったです。またこのラジオでもアルバムの曲が解禁されるのを楽しみにしています。改めて25周年おめでとうございます。ありがとうございます。もうねガンガン新曲もこっからねムック特集でもう今週、まあ、先週先々週ぐらいからかけてますけども、どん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 かけていこうかなと思いますので、楽しみに待っててください。よろしくお願いします。ちょっとねこの後リーダー登場してもらって、がっつりアルバムのことから最近のムックのこと聞いていこうかなと思いますので、オープニングも早めに切り上げていこうかなと思います。ニューアルバムから曲を聴いていただきましょう。新世界から星に願いを。東京 FM お送りしたのは6月9日発売ムックニューアルバム新世界からムックで星に願いをでした。ということでメッセージありがとう。こんな感じで質問や相談、お便り、ムックのリクエストなど、メールはすべて番組サイトから送ってちょうだい。よろしくお願いします。ジャックインザレイディオ、ではここからは今夜のゲストさんが登場です。ご挨拶よろしくお願いします。はい、ムックギターの宮です。よろしくお願いします。ムックからリーダーの宮さんが登場なんですけれども、なんか久しぶりらしいですよね。ねえ、なんとね2人でこうやってやるのがですね、脈拍のリリースぶりなので2017年1月ぶり。なんかあんまりラジオに呼ばれないんだよね俺そんなこともないんだけどねなんか忙しいじゃんいろいろ、うん、ずっとねやってることが多いですから、はい、こんな感じになってますけれども、どうですか今回、うん、ね、まあでもやっとアルバムが完成したので、うん、まあやっと、うん、なんだろう、一仕事終わった感、まあツアーしてないけど、うんうん、一仕事終わった感がすごいあるなっていう感じがします。どうですか今回のアルバム仕上がってバーッと曲順並んだ、うん、マスタリングまで終わって、うん、通して聞いたでしょ。通して聞いてないかも。あ、そう、うん、曲順通して聞いてるんだけど、マスタリングとかしてる時は、うん、でもその時は仕事脳だから多分そうだよね。仕事脳じゃなくなって通しては聞いてないかも。あ、そう、うん、じゃあちょっとこれからだね。車の中でそのなんかかけたりとかしてないの？まず車が CD 聞けないもんね。ついてないの？ディスクついてない。でも、うん、CD の盤面の曲間で、うん、アルバムを聴きたいってなったら CD しかないわけない、うん、あの iTunes とかのダウンロードじゃ曲間が反映されてないから、うん、曲間がつながってる曲とかあるわけよ、うん、そうだね今回ね、うん、それを感じれない、うん、盤を入れないと、うんうん、あとトータルタイム今回結構ちゃんとまあこだわってやったんですよ、うん、それとかも CD 入れた時に何分何秒っていう出る数字に
結構その25周年だからかけていろいろやる仕掛けを入れたのも見てほしいなとは思うけどね、うんうん、まあ、そんな感じでね、いろいろこだわって制作してまいりましたけれども、うん、でね、サポートのドラマがアレンに決まり、はい、でね、ずっとやってもらってるトールさんも5つ、はい、でね、後藤くんなんかもレコーディング混ざってもらったりとかして、はい、今回ね、その、うん、ミソの時に後藤くんも入ってもらいましたけれども、よかったよね。後藤くんよかった。あのね、決まってない部分、ここお任せって言った、うん、お任せのからで、うん、出てくる音がすごい良かった、うん、もうより好き勝手にできるな、うん、俺ギター弾きたくないな、できればでさ、今さギターあんま弾きたくないんだよねって言ってたけどさ、俺一番やりたいのはね、本当はね、リズムなんだよね、パーカッションとか、へえ、ジャンベとかめっちゃいいじゃん、そういうのも遊べるよね、あ、いいね、それやろう。いや、あのね、すごく良かった、あの、本当改めて配信されたの聞いて、うん、あんまりその通して自分の配信ライブとかあんまり見ないんだけど、うん、全部は、うん、全部見ちゃったもんね。そんなね、ライブなんかも含めたニコ生の完全版のアーカイブなどがですね、6月8日23時59分までとなっておりますので、よろしくお願いします、はい、そして6月9日ムックの日にムックニューアルバム新世界がね、もう来週になりますけども発売されますということで、うん、今回はアルバム音源から生きとしを初オンエアしていこうかなと思うんですけど、新世界のアルバム16枚目となってどんなアルバムに仕上がりましたか。まあ、このバンドの体制が変わったタイミングにしてはいいアルバムできたと思うけどね、うん、まあいろいろ挑戦したことが結構ポンポンポンってうまくハマったなっていう感じもしてるし、うん、それに対してめがけたメンバーの気分っていうのもなんか前よりは強いものになってんじゃん、なったからこういうものができたんじゃないかなっていう、なんかすごくやっぱりネガティブなものにはなってなくて、うん、やっぱこうなったからにはより良くなっていかなきゃダメだっていう強い意志を感じるアルバムに仕上がったかなと思うんですけど、だってアウトテイクが出るってさ今までなかったからね。そうだね、入りきんなくて、ね、アルバムに入りきんなくて実はもっと他に曲できててあるんですけどみたいな、早く出したいけどね。アウトテイクだけどボツではないから、まあ、ツアーでやっていけばいいんじゃんなんて話もしつつさ、いろいろ進みましたけど、まあいろいろそのアウトテイクも含めデモが集まった時はどのイメージでしたか。あどんなイメージだったかな、わかんねえな。今回はちょっとこれもやりたいあれもやりたいっていうのを具現化するスピードがすげえ速くて、自分がうん速かったね。だからね、なんかね、今回いつもよりアルバムトータルイメージいいか考えなくたって思ってやってた。ああそう、うん、その割にはすごくまとまり良かったね、バランス。まとまるでしょ、俺すげえし大丈夫大丈夫ジンガリーさん、うん、いつもまとまってるし、この感覚を信じていれば、うん、絶対このバンドはまとまる、うん、大丈夫だと思うっていう感じ、うん、でもやっぱ後からさ、やっぱこういう曲必要だと思うって、ゼロをぶっ込んだって最初入ってなかった、うんうんうん、あれも良かったね。今このタイミングで入れなかったらこの曲作って意味あったかなって思っちゃって、うん、でね、今回アナログでいっぱい撮ったじゃん、うん、どうでしたか、このアナログで久しぶりにやってみた。うんと、久しぶりにやってみたっていうか、そのちゃんとしたそのアナログテープレコーディングでできる環境っていうのがもうほとんど日本になくて、うん、今回 それができるスタジオがたまたま撮れたっていうのもあったんですよ、うん、デジタルのすごい技術が発達してるから、うん、アナログで撮ったものをデジタルに取り込む時の音がめちゃくちゃいいのよ。へえ。だからテープで撮ったものをそのままフレッシュな状態で、うん、要はあの魚とかがさ鮮度が落ちないで運べるみたいな感じ、うんうん、ああいう感じ、うん、それができたから、例えばミックス以降は完全にデジタルってやってる、うん、アナログで撮ったものをそっからほぼほぼのその変わりなくデジタルに取り込めるんだけど、うん、デジタルでその撮り方はできないわけでしょ。そうなの。なんでだろうね。よくなってんだよ、うん、限りなくよくなってんだけど、うん、でもやっぱりやってみたら、うん、あのやっぱりアナログの良さもあった。でもね、デジタルじゃないとこうはなんないなっていうデジタルの良さもあるから、うん、そうだろうね。だからどっちが最高ってわけではなくて、うん、なんかどっちもいいとこ取りをしたかった、できたって感じ、うんうん、まああとはでもアナログのその何フィジカル、うん、機材がいいっていうことももちろんあるんだけど、うん、
やっぱりその機材に向かっていくときに人間の姿勢だよね、うん、気持ち、うん、やっぱりそのユッケがキャンプしてるみたいな感じよ。あ、できることを制限、めちゃくちゃ制限してったらめっちゃシンプルになるから、そのシンプルになった時に人間って何をするかって言ったら自分で頑張ろうとするから、うん、そういうとこ、そこがやっぱこうなんかさっきもずっと話してたアコースティックライブとかにもつながってくるかもね、うんうん、まあ、それができるそのサポートメンバー2人もいるし、そうだね、そんなねサポートメンバーも含め、うんうん、アレンがね作曲に参加してたり、ユッケさんがちゃんとね、はいはい、今回作詞したりとかしてますけれども、どうでしたか。ユッケは結構攻めたなって感じのイメージはある、曲調的に、うん、そうだね。まあでも今回そのメンバーが作った曲2曲を1曲にまとめるっていうことが結構アレンジで俺多かったので、うん、それをしなくても成立はしたんだけど、今回の新規世界にまとめるってなった時にユッケの曲がすごくくっつけてよかったなーっていう、どっちの曲もそうだと思う、よかったと思う。そうね、うん、カラーもニードも、うん、特にやっぱユッケの楽曲にしてはライブのイメージをすごく意識して書いてきてたね、曲をね、うんうんうん、みんななんかこうライブをすごくやりたくなってんだよね、ステージでこういう演出したい、ああいう演出したいっていう観点でやっぱ曲書いてきてたから面白いな。ユッケの曲はすごく新しい、ムックこれやっちゃうんだみたいな危うさもあると思うね、うん、でもなんかね、その歌詞がね、うん、それをなんかこう濁してくれたというか、うん、俺が歌詞書いてたら絶対こんな歌詞にならなかったと思うけど、うん、俺もそうだと思う、うん、だからもうなんだろうな、お客さんもなんかまた新しいことやってるなって感じで、イメージにあんまりならないっていうか、うん、それだけ結構冒険してる曲なんでね。俺とグッチャが書いてたらいい意味でなんかこうまとまりが良くなりすぎちゃってる気がするんだよね。ちょっとねユッケ今回の歌詞にいいなって思った部分は、うん、このメッセージ感って俺も達郎もこんなストレートに書かねえだろう、書かない書かないと思ったから良かったね、うんうんうん、だからすごく素直だったね、うん、ね、なんかこう、ね、皆さんにもね早く届いてもらいたいなと思うんですけれども、アレンの楽曲は、うん、アレンの曲は2曲書いてもらって1曲アウトテイク、うん、それぞれまあアレンらしさはあったけど、デモは結構なんかなんつうんだろうなあのね、うん、田舎のヤンシャでかかってそのアレンジだったんで、うん、ちょっとあのバンドっぽくしましたけど、もうちょっと派手だったんだ。じゃあ、あれ聞いてないよ最初のデモでしょ、うん、聞いてないよ、完全に EDM みたいな。本当だってうちらが聞いたのはグッチがアレンジしたものだったんだから。ああそう、うん、あのいやセレンティオブの後あのメンバーに手伝ってもらって、うん、この採用した方の曲がデモを作ってきてくれて、うん、もう一曲はドラムだけだと、うん、いやもちろんムックがそのままやっても全然いける曲調ではあったんだけど、うん、今じゃないなって感じでもうちょっと生っぽくした。で歌詞が結構のメロディー、うん、俺の持ってるようなメロディーとか、例えばちょっと昔里地が書いてきたような曲みたいなメロディーが合いそうな構造感だったので、うんうん、そこはちょっとなんかアルバム曲のいいフックになりそうだなと思って。めちゃめちゃムックメロだよね。あとあのずーっと鳴ってるさ、イントロから鳴ってるさ、うん、音わかる？え、やっぱり達の声だからね。全然わかんなかった。ボイスショップっていうヒップホップとかでよくやる手法を結構がっつりやってみたら、達郎の声を16個ぐらい重ねてやってんだけどね、達郎の声を重ねていくとね、なんかね和楽器みたいになる。いろんなところを集めて音程を変えたりしてこのフレーズを作ってる。へえ、おもろ、うん、初めて知った。だからね、でアレンに聞かしたら、アレンの曲できたよ、なんか和風のアレンジにしたんですね、かっこいいですね、うん、みたいなこと言ってて、うん、声だって全然気づかなくて、気づかん、今の今まで知らんの。和楽器から感じるなんかその倍音っていうかいろいろあるんだけど、うん、そういう感じになるんだら面白い、新しい発見だった。へえ、おもろ、うん、それはもうデジタルの音景だね、めちゃくちゃね。そうだね、画面上で波形編集をすごいして、うん、でね、いつもは茨城にまで行って撮ってたベヒシュタインのアップライトを今回持ってきましたけど、はいはいはい、いやーもうちょっとね、やっぱ一回スタジオでちゃんと撮りたいなこいつって思ってて、うん、
で、今回のアルバムがこのピアノの音色のイメージでできた曲がすごく多かったので、うん、まあ、やっとちゃんとしたスタジオで撮れたなっていう感じはありますよ。ただ、どこに持ってってもこいつの音はこいつの音なって感じ。うん、こいつしか出せない音を出すピアノなんで。そういうのが昔から家にあったのがすごくラッキーだよね。ラッキーだったし、なんでこのピアノがうちに来たのかっていうのもちょっとよくわかんねえんだよ。前の持ち主多分ドイツ人で、中古で買って、調べたの年代はすげえ古くて、そしたら1900年から30年戦前のモデルってことはわかりましたけど、再塗装されてる部分で隠れてる部分があって詳細はわかりませんってベヒシュタインジャパンに言われた。すごいね。でもすごいよね。だって100年もので、でもあんなに生き生きした音を、それが現役で鳴ってんだからすごいよね。調律師の話したっけ、いつもやってもらってる、わざわざ茨城まで横浜から来てもらってる調律師さんがいて、もう70ぐらい、俺がもう本当にちっちゃい頃からよく知ってる人なんだけど、その人はスケジュールがレコーディング初日取れなくて、ああ、じゃあもう無理なんで、ちょっとその東京の別の調律師さんにお願いしますねって言って、初日はその別の調律師さんにお願いしたら、なんかね、90歳のおばあちゃんみたいな音になっちゃって、もこもこの、もしかしてやべえと思って、その3日後にその調律師さん、スケジュール取って来てもらってやったら、もうバーンってこう、いつもの音、こんなに変わっちゃうのっていう。もう本当生き物だね。この生き物だった。東京さんもびっくりしてたねえ。そんなベヒシュタインの音がね、がっちり堪能できる曲になってると思います。じゃあ曲紹介よろしくお願いします。はい、6月9日発売ムックニューアルバム新世界から生きとし。東京 FM お送りしたのは6月9日ムックの日発売ムックのニューアルバム新世界からラジオ初オンエアムックで生きとしでした。では最後にちょこっとね、事前アンケートなんかもいじっていこうかなと思います。最近興味のあるものやハマってることあったら教えてください。やり始めてみたら結構面白いなって思うのが、デジタルの宝くじ。なんか違うの？なんかね、いや、宝くじって売り場に行って買ってみたいなイメージあるじゃん。じゃなくて、毎月決まった金額で、何口か買ったものが定期的に口座から引き落とされて、たまに当たるみたいな。あ、今週チェックしてなかったわ、チェックしようってピッて押すときの、スクロールして、下に当たりか外れか出てくる。やっぱそこ押すと頭じゃないんだね。頭じゃない。スクロールしていくと、当たりだった場合はそこに当たりって出て、まあいくらいくらって、そこが勝手に振り込まれてんだ。そう、だからまあ何口買うかにもよるんだけど、それが結構なんかライトに楽しい。へえ。俺もさ、高速道路とかでさ、宝くじ売り場あるじゃん。高速にある？あるのよ、結構あると大きいサービスエリアあるとかあって、そこで買うスクラッチくじが好きだね。あ、でもそれもスクラッチよ。あ、そうなの。まあ、まあ、番号を自分でも選べるけど、めんどくせえからランダムにしてるけど、スクラッチみたいな。スクラッチ削るのが好きなんだよな、めっちゃ。あ、それは俺嫌なんだよ。なんで？めんどくさい。あ、そう。あれだね。昔からね、型抜きとかも俺嫌いだったし。型抜きをね、やったことないんだよな、ちゃんと。あれは本当にムカつく。らしいね。丁寧にやらないとパキッと折れて。で、なんかさ、できたと思って持ってっても、あんちゃんが認めてくんないんでしょ。そうだからもう水で濡らしてめっちゃズルして、ガーってやったりすると結構バレるわけ。ここね、やったろっつってあ、ダメっつってやったろっつって後ろ濡れてんだろみたいな、はい、バレんだ。バレる。面白い。またね、今年もね、なんかこうコロナとかでいろいろ大変だけど、今年ぐらいからちょっとお祭りとか花火とかね、復活してほしいなと願ってますけども、どうなれるんでしょうか。まあそんな感じでね、もう一回夏はガンガンツアー行きますので、よろしくお願いします。ということで、いろいろと話してきましたが、あっという間にエンディングです。最後にジャックインザ告知です。告知とありましたら、ちょっとムックに関する告知よろしくお願いします。はい、今日特集してきましたムックの日発売ムックニューアルバム新世界、ぜひチェックしてください。そして6月11日、ニトボイスからムックツアー2022新世界ビギニングオブザ 25th アニバーサリーがスタートします。
今回ですね、ちょっとライブフロアの入り口出口にちょっと仕掛けがありまして、入るとき携帯電話の電源をちょっと切ってもらいたいなっていうのがあって、出るときに電源を入れるときにもまたお楽しみがあるって仕掛けを作ってますので、それちょっと協力してもらったら楽しく、よりライブが楽しくなるかなっていう新しい試みもしてますんで、はい、各会場、感染拡大防止ガイドラインも確認して遊びに来てください。よろしくお願いします。さらに6月の1日からですね、 ZEP ライブツアー3本の FC 選考がスタートしております。週末をプラス、スワンプ会員選考は6月の7日火曜日21時までです。シューノートプラス会員コムソーデモードの会員選考は6月の11日土曜日12時から6月の17日金曜日21時までです。一般発売日7月16日土曜日からになっております。詳しくはムック25周年の特設サイトチェックしてください。そして今月もマンメリック DC グループの YouTube チャンネルとニコニコチャンネルにて、私達郎とノーコット団長による音楽業界の様々なニュースを独自の切り口でいじっていくいじくりロックス配信予定です。この間ね、リーダーには来てもらいましたが、初いじくりはいかがでしたか？なんかいじくりっていうにはあんまりいじくられた感じはなかったね。普通に宣伝だったね。もうちょっといじくってほしかった、ね、なんかね、楽しかったね。そうだね。だから俺普段は俺がガンガンこうやってなんかいろいろいじってんだけど、うん、俺もなんかゲスト側みたいな感じだったから、ね、団長がいろいろね、あの宣伝してくれた感じになっちゃいましたけれども、またね、気が向いたら遊びに来てください、はい、改めてムックの最新情報などはオフィシャルサイトや個人ツイッターなどもチェックしてください。では最後に番組からのお知らせです。来週もまだまだムック特集をお届けしていきます。第4弾として今度はミヤ、ユッケ、達郎のムック3人でお届けしていこうかなと思います。来週と再来週2週にわたってがっつりお届け、こちらもお楽しみに。ということで日付変わって本日日曜お昼12時頃メルマガジャックインザ対談を配信しますが、そんな今回はリスナーからの質問に我々が3分間で話していこうかなと思います。こちらもお楽しみに。そしてこの後ジャックインザブログ用に撮影をしますが、そんな今回は肩抜きしてるっぽいポーズ気になった人は番組スマホサイトチェックしてください。肩抜きをどっちかが肩抜きどっちかが持ってって、どっちかが肩抜きのあんちゃんにあしらわれるっていうね、写真を撮っていこうかなと思いますので、気になった人は番組スマホサイトチェックしてください。ということでジャックエネレディオムックボーカル達郎と今夜のゲストさんは、はい、ムックギター宮でした。バイバイ、また来週。バイバ